来週の飯田浩司の OK 工事アップは現地で見た聞いた韓国徹底レポート。増税から1週間となる消費税の対策も聞きます。時刻は6時57分です。さあ、7時台はコメンテーターの方々とニュースを掘り下げてまいります。今朝のコメンテータージャーナリスト佐々木俊直さんです。おはようございます。おはようございます。よろしくお願いします。よろしくお願いします。後ほどね、詳しく伺いますが、消費増税いよいよ始まっちゃいましたね。ねえ、なんかもう大混乱するかと思うよ。意外に静かに推移してるじゃないですか ね、うん、ですね。あれやっぱりいろいろなんとかペイとかって佐々木さん使うんですか、うん、使う使う。結構ね、でもあれで払うとね、ポイント還元されてるんで、いやそれが分かるっていうのはね。そうなんです。9月よりも安くなってるものが結構多いっていう、ね。なるほどね。今日もよろしくお願いします。よろしくお願いします。10月2日水曜日、時刻は朝7時を過ぎました。改めましておはようございます。日本放送アナウンサーの飯田浩司です。おはようございます。日本放送アナウンサーの新葉一華です。あなたと一緒にニュースを考える飯田浩司の OK 工事アップ。7時台はコメンテーターの方々とニュースを掘り下げてまいります。今朝のコメンテータージャーナリスト佐々木俊直さんです。おはようございます。おはようございます。佐々木さんには番組エンディングまでお付き合いいただきます。では最初のニュース、こちらです。関西電力の金品授受問題、子会社が元助役を顧問として雇用。関西電力の経営幹部らが福井県高浜町の元助役から金品を受け取っていた問題で、関西電力の子会社がこの元助役を顧問として雇用していたことが分かりました。また元助役は原発関連の工事を請け負う複数の企業にも顧問などの形で関わっていたということです。関西電力の会長や社長など合わせて20人が7年間にわたり、福井県高浜町の森山英二元助役から3億2000万円相当の金品を受け取っていたという問題。外貨だったり金貨とかその辺も、折につけ渡していたというような話だそうです。もう論外としか言いようがない。これで多分ね、原発再稼働関西電力難しくなると思いますよ。あ、ね、こんだけエネルギー需要逼迫しててね、地球温暖化の問題もね、はい、高まってて、やっぱりここは原発もう一回考えなきゃいけないのってタイミングになってきてる時にこの事件、非常にインパクト強いですよね。これ高浜町ってね、僕ね、あの福井県の、あの原発銀座ってある、いわゆる若狭湾沿いの三浜町に家借りてて、毎月行ってる。高浜町はまあ隣の隣ぐらいで割に近くなんですけど、あの辺ね、行くとわかるけど、すごいですよ、やっぱ、箱物が。あ、もう三浜町にもね、すんごい立派な総合体育館とかあって、はい、時々トレーニングしに行くんですけど、ランニングしたり、はい、誰もいないっていう。誰もいない。誰もいない。豪華な設備ではある。豪華な設備なんだけど。やっぱ原発の立地自治体って、確かに箱物すごいですよね。これね、源流をたどるとね、はい、田中角栄なんですよね。70年代日本列島改造計画みたいなのがあって、はい、で、原発をとにかく誘致してですね、地元にお金を回さなきゃダメだって、で電源三法っていうね、言われる法律を作って、はい、交付金だから、要するに電力会社が、国民から電力代をね徴収しますと。でその上乗せ部分を一旦国に集めて、はい、それを交付するっていうね、地元の自治体に。これすごいですよ。資産資源エネルギー庁とかの数字だと、はい、大体半世紀一基原発を作ると50年間で自治体に対してですね、はい、1359億円交付される。1400億円ですよ。1400億円。すごい金額ですよね。で、そんだけ流れ込んで、しかもまあ、電力会社も、地元自治体とか地元の住民優遇しなきゃいけないっていうので、はい、もう、ね、お金使って、で、もう、なんだろう、飲み屋に岩盤金使いまくって接待したりとかですね、はい、とにかく、この交付金以外にも莫大な金額が流れ込んでいくと。で、そうするとね、やっぱりね、麻痺しますよ、金の感覚がね、どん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 。だからこういう交付金補助金付け行政って昔から問題になってんだけど、はい、まあ一番最大の問題ってのは、その金が使われてしまってどこに行ってるか分かんないっていうのもあるんだけど、同時にね、やっぱり金に対する感覚が麻痺してしまって、自力で何かこう自分たちの街を作っていこうとかね、はい、そういうビジネスをやっていこうって発想がなくなって、まあとにかくぼーっとしてりゃ金が回ってくるからいいやっ
ていうね、うん、なんかこう死んだようなね、こうゾンビ状態になってくるのは多分最大の問題なんじゃないかなと、うん、それをねなんか如実に表しているような事件ではありますね、これはね。いやでも確かに、まあ1400億円、うん、1機あると50年で1400億円と考えると1年間でまあ30億弱が入ると、うん、でしかもね、あの原発大体1機じゃないですよね、1号炉2号炉3号炉って、そうなんですよ。そうすると本当莫大な額が入ってくるとなる。しかもね、使い道ないのでしょうがないから箱物とか作るしかないみたいな、はい、だからあの原発銀座のね、あの若狭湾沿い本当箱だらけっていう、ね、でもこれもともとはその元助役っていう肩書きに引っ張られて、うん、なんかあの地元をね、うん、あの世論をこう抑えるためには関電側から金を出すんだったらわかるけどっていう、逆っておかしいよねって構図だったんですが、まあ、このいろんな会社の顧問やってるってことになると、そういうことでしょうね。だからまあ流れ方がもはや片方ではなくてですね、双方向が流れ込む仕組みになってんじゃないのかなっていうね。これでもそうなると今あの税務の話から発端で言ってますけど、贈収賄っていうようなことになりますかね。なりうるんじゃないですか。まあだから実際贈収賄成立するためには、何の目的でね、それによってどういうその利益を得たのかってどこが立証されなきゃいけないんで、何とも言えないんだけど、十分贈収賄成立するような事件になりうる可能性はあるんじゃないですかね。まあ、政府側大臣官房長官は徹底調査不可欠というふうに言っております。論外です。はい、では続いて C の日本放送ニュースです。おはようニュースネットワーク、東京有楽町日本放送をキーステーションに全国のラジオ局21局を結んでお届けいたします。時刻は7時11分になるところです。おはようございます。日本放送アナウンサーの飯田浩司です。今朝のコメンテーターはジャーナリストの佐々木俊直さん。取り上げるニュースはこちらです。中国建国70年、香港のデモで警官が実弾を発砲し1人が重体。中国の建国70年となった国慶節を迎えた昨日、北京の天安門広場では祝賀行事や軍事パレードが行われました。一方、香港では各地で大規模なデモが行われ、クーロン半島のチェンワンでは警察官が実弾を発砲、18歳の男性が胸を撃たれ重体となっております。まあ、香港では国慶節ではなくって、まあ、あの国を悼む日というようなデモも行われたということ。ただこの実弾で発砲されたっていうのは ね、とうとうこの事態まで行ってしまったのかという、これこの先どうなるのかっていうのはね、非常に気になるところですよね。さあ、ここでですね、現地香港で取材をされている香港ポスト副編集長で元 NHK キャスターの奈良橋理沙さんと電話をつなぎたいと思います。奈良橋さん、おはようございます。おはようございます。よろしくお願いします。はい、よろしくお願いします。さあ、まず昨日のこの香港の様子ですけれども、はい、どういう感じだったんでしょうか。はい、10月1日国慶節に起こった大規模デモ、日本でもたくさん取り上げられていると思うんですけども、日をまたいでですね、2日の深夜遅くまで、デモが及んでおりました。で、今回のデモで逮捕されたのが180人以上上っておりまして、これはですね、6月から起こっている、あの長期化しているこのデモの中では最大の逮捕者となっております。で、あの負傷者は、合計74人で、先ほどおっしゃっておりましたように実弾なんですけども、はい、昨日1日で4カ所で6個の実弾が使われました。4カ所6発。うーん、これあの一部情報ではその発砲の許可がこの5日間ぐらい出ているなんて話もあったんですが、いかがなんですか。そうですね、でもこれまでも、あの実際に発砲はもうやむを得ない状況の時にはしておりました。ただ今回大きくクローズアップされたのは、はい、やっぱり怪我に、先ほどおっしゃってたように重体になったということですね。あの高校生ですね、あの香港の高校2年生にあたる、はい、あの男子学生なんですけども、この方がちょっと重体になってしまったということなんですけど、簡単に今回の経緯をちょっとおさらいしますと、はい、2人の警官が、うん、あの少なくとも5人のデモ隊に鉄パイプで襲撃されて、はい、警察が1人倒れたんですね。でもう1人が店舗のシャッターの前に
追い込まれた際に銃を構えて、はい、デモ隊のその男子学生が、警官の銃を持つ腕に向けて鉄パイプを振り下ろそうとしてたんです、うん、はい、そこで発砲したということだったんですね。で、この男性は近距離で胸に実弾を受けて倒れてしまいまして、はい、重体と報道をされておりましたけども、その後ですね、病院で銃弾の弾の摘出が無事に行われまして、はい、まあ、自身の名前も搬送されるときには名乗るほど意識があったということで、はい、まあ、徐々にですけども回復しているというような報道も入ってきております。奈良さん、これデモ隊の側がかなり過激化してきたことがその実弾で撃つっていうですね、そうですね、の原動力になってみたいな、そういうところあるんですかね。いや、そうだと思います。なので、うん、今回の実際に怪我人、重体 の、 その負傷者が出てしまったということで、さらに暴徒化するのではないかなと見ているんですけども、うん、本当に昨日もですね、この6月から の、 そのデモをずっと私も密着で追いかけているんですけども、はい、昨日は本当にひどくてですね、地下鉄のもう一部というか半、香港ってほぼ地下鉄がメインなんですけども、うんうん、はい、その全部のうちの半分ぐらいがもう朝早くから封鎖されておりまして、もう街中のね、至る所の建物のガラスや飲食店の壁の落書きだったり、もうあらゆるところでもう朝からの放火だの破壊だのっていうのがずっと続いている状況だったんですね。で、最終的には40近い駅、これほぼ全域の駅が使えなくなったということで、これは私10年近く香港住んでるんですけども、はい、もうこういった光景はもう初めて見まして、もういろんなこうショックな思いがちょっとありましたね。大変取材をしながらも非常にショッキングな光景を目の当たりにしました。で、普段は若者で賑わっているような高税でとかセントラルというような場所があるんですけども、はい、こちらもですね、ゴーストタウン化してて、とにかく警察も市民に一歩でも外に出ないように前日から SNS で各自に通知をするんですね、でそれでも出ないようにっていうような連絡が入っているので、皆さんはショッピングモールなどに慌てて買い物に行って買い出しっていうものをするんですよ。そういう光景も前日から多かったですね。なので、ああ1日は大きいデモになるんだなっていうのがひしひしと感じるような物々しいような状況でした。メールやツイッターでいろいろリスナーからもご意見いただくんですが、暴徒化すると市民の頃が離れてしまうんじゃないかというような指摘もあるんですが、そのあたり香港の社会の空気というのはどうなんですか。そういう意味では今 まさにおっしゃる通りですね、やはりちょっと若者の間でが中心になって、まあ、学生運動のような形にもなっておりますので、はい、おっしゃってたようにやっぱり、そうですね、ちょっと離れていくというか、あまりにも想像以上に過激化しちゃっておりますので、これでこう興ざめしている人たちも増えておりますし、いつまでこういうことが起こるのかと、まあ、そうじゃなくても香港の経済が今非常に 大打撃を受けているんですね、はい、で小売業界や観光業界や旅行、ホテル業界などありとあらゆるものが非常に大きく打撃を受けてて、撤退もう企業の撤退もやむを得ないというところもレストランも多くなっております。なのでこういった中でその若者のその動きっていうのも理解をしつつも、はい、でも現状として香港の経済が回復がもうどんどん遅れを取ってしまうのではないかということで、そういう懸念も非常に見えてはいるんですけども、はい、飯田さん、実はですね、ここでちょっと一つ重要なことを私お伝えしておきたいんですけども、はい、そもそもこうしたことが起きたというのは、政府が立法会に逃亡犯条例の改正案を提出した4月3日に遡ります、うん、ここから大きな話題となって、これまでも数多くのデモが行われたんですけども、はい、5年前のですね、うん、天笠革命や今の5大要求ご存知だと思いますけど、はい、要求している中の一つ、普通選挙ですね、うん、これは基本法の規定や全人代の決定に違反するというもので、一国二制度を壊すということになり得るんですね。でつまり独立を要求しているということと同じことになるんです。でこの普通選挙に関しては、はい、中央は
香港の民主化として普通選挙を認めたにもかかわらず2015年に民主派が議会で否決したという経緯もあるんですね。で、今回の逃亡犯条例の改正なんですけども、誰でも中国本土に引き渡されると勘違いしている人が多いんですけども、これはですね、あくまでも本土で罪を犯して香港に逃亡してきた人だけにだけというものなんですね。で、香港と台湾、マカオ、中国本土の間というのは現在犯罪人引き渡し協定というのが存在しません。で、このため台湾とかマカオとか中国本土で犯罪を仮に犯した容疑者が香港に逃亡して香港で逮捕されたとしても、犯罪を犯した地域に引き渡して法の裁きを受けさせることができないんですね。ですので、本土の公安が香港に来て逮捕できると勘違いしている人が多いんですけども、まあ、ただそのドラワン書店の話などもあると、まあ、いろんなそこは香港の中でも議論のあるところではあると思うんですけれども、ね、なるほど、わかりました。永瀬さん、どうもありがとうございました。はい、ありがとうございました。香港ポスト副編集長、元 NHK キャスター奈良橋梨沙さんと電話をつなぎました。まあ、香港の中、まあね、いろんな見方もあるところでもありますけれども、ただ、まあ、過激化していくとね、結局それを口実に弾圧できるっていうね、はい、結局今の時代って俺、SNS とかで情報がどんどん伝播するので、どっちに正当性があるかっていうある種の戦いみたいなのが起きるわけですよね、はい、現状はみんな香港の応援してるんだけど、なんか暴徒となって逆に警官隊を襲ってるみたいな情報がどんどん広まり、それを中国政府が利用するとですね、逆に、まあ、仕方なく中国はね、その軍事力を使う、はい、なり警察力を使って制圧したんだっていう話に説得力を与えてしまう可能性がある。だからここはね、なんとかとどまってほしいところなんだけど、難しいですよね、一旦ね、盛り上がった炎っていうのはね、まあ、その、まあ、世論の、ね、後押し、あるいはこう国際社会がどう報道をし続けるかというあたりもいろいろと問題になっていくところ。そうですね、ちょうどね、そのタイミングで建国70年で、はい、これ、じゃあ中国国内でみんな香港を応援してね、その中国政府批判してるかって、全然そんなことはなくて、向こうの在中国日本人とか、あるいは日本にいる中国人のツイッターの声なんか見てると、はい、すんごい WeChat とか、まあ、ツイッターみたいなやつでですね、ものすごい建国を祝う中国人が増えてると。はい、であるね、中国人の人がいて、なるほどなと思ったんだけど、日本から見ると異常に見えるかもしれないけど、日本って建国してから歴史長いじゃないですか、はい、2000年ぐらいある、で中国って建国してまだ70年、だから国に対する、ね、なんか思いってのはすごく強いんだっていうね、だその辺も考慮しなきゃいけないなと思いますね、はい、日本放送飯田浩司の OK 浩司アップ、教えてニュースキーワード。時刻7時27分になるところです。お送りしております OK 工事アップ、今朝のコメンテーターはジャーナリスト佐々木俊直さんです。引き続きよろしくお願いします。よろしくお願いします。続いて教えてニュースキーワードです。米朝実務協議。北朝鮮の朝鮮中央通信は昨日、北朝鮮外務省のチェ・ソンヒ第一次官の談話を発表し、今月5日に北朝鮮とアメリカが実務協議を開催することで合意したと伝えました。協議を行う場所については明らかになっておりません。今年2月のハノイでの米朝首脳会談は物別れに終わって、で6月末ハンモンテンで、まあ、首脳会談ありましたけれども、そこでは 2,3 週間以内の実務協議再開とで合意したと伝えられていたんですけれども、しばらく交渉はせずと、動き出すんです、ね、なんかニュースとしてね、実務協議って言葉聞いた瞬間に、なんか地味でつまんなそうだなと思う人は思うんです、思うと思うんだけど、はい、これすごい大事で、結局ね、トランプね、北朝鮮ってすごいトップダウン協議しかやってなかったじゃないですか、はい、そうです ね、 ね、最初の金正恩と、トランプ対談ではなんかもう握手したりとか、ね、して、はい、すごい長くなって、次のハノイでは今おっしゃってたようにね、もう完全物別れで、なんかもう口も聞かないみたいなね、はい、常にこうリーダーの気分で左右されてしまって一向に物事が進まないと。でトランプの外交って今そこが一番問題だよねと。彼はなんか自分の交渉がね、すごくこう、はい、
力強くてですね、うまくいくって信じ込んでるから何でもトップダウンで入れたがるんだけど、実際やってみると失敗が多いと。だ今こそね、アメリカのトランプ政権をちゃんと実務家がですね、取り回すって方向に戻さなきゃいけないようなっていう状況になってきてる。だからこれ北朝鮮の問題は全く同じで、実務協議できちんと非核化の話をですね、議論していただいて、もうトランプ、キム・ジョンウンあんま出てこないでほしいよね、というところなんじゃないのかなと。まあ、前回のハノイの時っていうのも、まあ直前実務家というかポンペオさんとかでこう詰めようとはしたけれども、まあ最終的にはこれ詰めきれなかったってことになるんですかね。そういうことですよね。この会談をちなみに一番ですね、協議を一番期待しているのは韓国であると。ああ、なるほど、うん、なんで韓国なのかっていうと、結局韓国って今中国とアメリカの間にいてですね、中国とアメリカ日本ですね、非常に困った状況にあると。でここでもし対立がどんどん広がるとですね、要するに、米中間のどっちかに、つかないといけないって、気色鮮明しなきゃいけなくなってくるので、それはやりたくないわけですよ。はい。まあ、基本的にね、アメリカ、日本ってのはシーパワーの国である。地政学的に言うと。で、ロシア、中国ってのはランドパワー、大陸の国であると。はい。で、これはなかなか相入れない。で、半島っていうね、立地ってのは地政学的に言うといつも中途半端な場所で、大陸側でもあり、海側でもあるというね。はい、でも、かといって両方に足をかけてバランスよく政治ができる、外交ができるかって、大体うまくいかないよねっていうのが地政学の常識であると。だからどっちかにつかなきゃいけないんですよね、はい、という状況の中で対立が深まるよりも、できれば、ね、その北朝鮮中国側とアメリカ側が仲良くしておいてくれた方が、はい、どっちつかずでもなんとかなるよねっていう読みなわけですよね。だからここで距離が近づいてくれると、まあ今後、朝鮮半島統一に向けたですね、北朝鮮と韓国の対話も進みやすくなるっていう話だと思うんですよね。トランプさんの周りっていうのは、そのボルトンさんという、まあ、強硬派と言われた人が、まあ、解任されたと、まあ、北朝鮮はこれ結構歓迎してるなんて話もありますけど、そうですね、まあ、強硬すぎてトランプと会わなかったというね、でその後に、任命された人が割にまあ真っ当な人なので、より穏健な方向に戻るんじゃないかなと言われてるんですよね。ただずっとね、トランプ政権、これ先々週もこの番組でお話したと思うんですけど、常にこう強硬ナショナリスト派と、どっちかというとグローバルに強調していこう派の両派がいてですね、はい、でグローバル派はね、だいぶ追い出されてしまって強硬派ばかりが残ってるって状況なので、はい、まだそうやって考えると、いくらボルトいなくなったといえば、まあ安心はできないかなと僕は思いますけどね。まあ、基本スタンスは変わらないかな。そうなんですよね、うん、今日のキーワード、米朝実務協議でした。 OK Cozy up。 時刻は7時35分です。さあ、ニュースについてメール、ツイッターいろいろいただいてます。こちら、青葉区58歳パートのひろみさん、関西電力の役員らによる金品の授受問題ですが、弁明も二転三転、何とも不透明です。金品を渡していた森山助役本人が亡くなっていることもあって、その弁明が聞けないこともあります。巨額の原発マネーが動いていたことだけは事実。高浜町の町長がどちらが町長だかわからなかったというほど権力を行使していたというこの元助役、高い電力料金を国民に貸す一方で多額の金品が行ったり来たりと、とても腹立たしいですといただきました。全くその通りですね。まあこれについて、まあいろいろこれから解明されていくのかというところ、まあ今のところはそのね、税務に関するところから言ってますけれども、まあこの先ちょっとどう転んでいくかっていうのはね、お金がどう流れててね、それによってどういうそのメリットがね、町側にあったのかってところをきちんと明らかにしてほしいですよね。まあこれ昨日の会見では不十分だったというようなこともあって、今後また会見が開かれるというようなこともありますので、まあ、今後の情報もね、いろいろまた日を追って、出てくるんだろうというふうに思います。さあ、お送りしております、飯田浩司の OK 浩司アップ。この後は鈴木杏樹のいってらっしゃいをお送りします。今週のテーマ、お醤油についてです。7時46分です。お送りしております OK 工事アップ。お相手は私、日本放送アナウンサー飯田浩司と新業一華がお送りしています。今朝のコメンテーターはジャーナリスト佐々木俊直さんです。引き続きよろしくお願いします。よろしくお願いします。続いてここだけニューススクープアップです。この時間最後のニュースをスクープアップ。日銀短観、大企業製造業の景況感が3期連続悪化。
消費税の引き上げによる、影響についてはしっかりと注視をしてまいりますし、万全の対応を取っていく考えであります。日本銀行は昨日9月の全国企業短期経済観測調査日銀短観を発表しました。最も注目される大企業製造業の景況感を示す業況判断指数はプラス5で、前回6月の調査から2ポイントの低下、3期連続で悪化をしております。まあこれ DI なんていうふうにも言いますが、いいと答えた企業の割合から悪いと答えた企業の割合を引くと、だからマイナスになると悪いと答えた企業が多いぞってことになるんですが、とりあえずまだプラスは維持してるんですけど、だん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 マイナスって答える人が増えてるっていうね、はい、そういう状況なわけですよね。よろしくないと。まあよろしくないですね。多分今のところまだ景気が保たれてるのは、はい、おそらく世界経済がまだ明るいからであるというね、一番多分中心になったのはアメリカじゃないですかね、はい、トランプ減税みたいなのがあって以来、ものすごい個人消費活況停してるとか言われていて、日本人の意識からするとね、いくら減税されても、はい、そんな将来はよくわかんないし、トランプみたいな大統領やってこの国大丈夫かと思ったらあまりお金使わないでいようと思うんだけど、アメリカ人あんまりそういう発想はなくてですね、もともとほら貯金しない国だから、はい、だからとりあえず減税でバンバンね、ほら、すごい金額の減税で10年間で 1.5 兆ドルっていうね。1.5 兆ドルなんですよね。ドルですよ。だから。日本に直すと。150兆円ぐらい。すごいですね。すごいですね。こんだけ減税してるので、まあお金はかなり緩くなってると、財布の紐がね。で、ガンガン使いまくってるんで、まあアメリカに対する輸出、はい、がですね、各国とも好調であるっていうね。ただ、今の火種としては、まあ日本だと消費増税はね、これ、どのぐらい影響をもたらすのかってすごく注目されてるんだけど、世界的に見ると一番大きな火種はサウジですよね。ああ、中東。中東。サウジとイランの対立が非常に深刻になっていて、この前もサウジのほら、はい、石油関連施設が。施設ですね。ドローンか何かで空爆されてしまったという、はい、で。イランは自分の国だって認めてないんだけど、まあイランじゃないかと言われてるっていうね。この対立が激化してですね、もし戦争とかになると、多分原油価格が信じられないぐらい跳ね上がるっていうね。で、日本って、ホルムズ海峡とかあの辺のから来る原油にものすごく依存率が高い。はい、なんか原油の8割はホルムズ海峡そうなんですよね。他の国と比べてもね、中東に対する依存率高いので、はい、一気に、消費増税どころにインパクトじゃなくて吹き飛んでしまう可能性があるんじゃないのかなっていう、ね、まあ、そう考えるとね、先行きの、まあ、怪しさみたいなものが、中東あり、EU の離脱、イギリスもありと。そうですね。いい材料は何一つないっていうのが。ようこんな時にあげたなみたいなことになりますね、消費税。そうなんですよね、昨日はいろんな指数が発表されてまして、8月の完全失業率は 2.2% 前月と変わらず、有効求人倍率は 1.59 倍で、前の月と同じ水準と。雇用はやっぱりこれ。雇用はね、ずっと一貫して回復してきてますよね。だから、ただこれってね、その今までの景気が長く続いたがゆえに、はい、ようやく固定費を増やしても大丈夫っていう企業側の、思惑がありですね、はい、やってきたんだけど、これが悪化して、その景気悪化が長引くと、多分雇用も減っていくよねと、ちなみに今の安倍政権のね、支持率の高さって、僕、間違いなく雇用と景気回復だと思うんですよね。はい、これがひっくり返った瞬間に、もう安倍政権間違いなくひっくり返るよねと。支持率は下がっていってしまうと。ちなみにね、この前ある記事でそうだなと思ったんだけど、はい、アメリカって、まあ、大統領って2選できるじゃないですか。ああ、そうですね。ね、で、トランプが来年ね、再選されるかどうかって肝になってるんだけど、その、再選されるかどうかのポイントは何なのかっていうと、ほぼ経済であると。経済？アメリカは戦後、再選されなかった大統領は3人だけいるんですよ、ね。フォードと、はい、カーターと、父ブッシュ。ああ、なるほど。で、フォードは、ニクソンがね、辞めちゃった後に暫定的になった大統領なんで、まあ、一気でもしょうがなかったなんか、感じなんですけれど、カーターとね、ブッシュに関しては、これ両方ともですね、経済の失勢なんですよね。なるほど。だからね、経済さえうまくいってれば、はい、トランプもおそらくは再選されるであろうと。ああ、まあそうですよね、ブッシュ父を倒して勝ったクリントン氏が、いつじエコノミー、スチューピッド、経済が重要なんだ愚か者って、そうですよね、言い出したわけですもんね。
そのぐらい経済。そうなんです。もう 女子大生とやらしいことしてても、経済さんがうまくいってれば、大統領職が維持できるっていう、ホワイトハウスの人まで呼んで的なことがあってもと。そうなんですよ。だ日本も同じでね、ちゃんと経済だけ維持してれば、はい、別に安保法制の問題とかね、改憲の問題がいろいろ出てきても、安倍政権は維持されるっていう、ね。逆に言うと、そこがひっくり返ったら、はい、もうすべて終わりだっていう、ね。だから考えても逆に言うとね、野党もね、そこをちゃんと攻めなきゃダメですよと。はい、いつまでも安保法制や会見の話ばっかりしてないで、うんうんうん、きちんとアベノミクスよりも良い経済政策を、はい、っていうことを言えばですね、おそらくは、ねうん政権を倒すことも可能になってくるんじゃないのかな。増税反対とかけしからんまでは言うんだけど、その先のパッケージみたいなものは言えないんですよね。結局ね、そこなんですよね、うん、だからじゃあ本気で MMT に走りますかとかね。そうですね、まあ、もうガンガン財政出動して金はするんだみたいな、そうね、そこまで議論する余地があるんであればまだ面白いかなと思うんだけど、うんうんうん、そこまでの覚悟もなく、ただ増税反対って言ってるだけだとね、これはしょうがないなって感じはしますよね、うん。日銀短観から足元の経済、そしてその先と、世界を俯瞰してお話しいただきました。このコーナー含めてポッドキャスト、 YouTube、 ラジコ、タイムフリーでも配信していきます。番組ホームページご覧ください。 OK Cozy up。 時刻は7時53分です。あなたの声を届けますリスナーズオピニオン、メールいろいろいただいてますが、やっぱりね、増税、足元の景気、その辺というのは多いですね。大阪堺からいただきました。40歳の奥様、書道は2段、お腹は3段さんです。ありがとうございます。我が家には幼稚園に通う4歳児がいます。あ、うちの子と同い年かな。増税が始まりお財布には少し辛いです。ですが幼稚園無償化はありがたいか、増税は仕方ないかなとも思ったりします。増税とこの無償化ってどうなんでしょうか。我が家は無償化という形で恩恵を受けていると言えますが、経済のためには個人の家計のためには増税と無償化どっちがいいのかよくわかりません。複雑な気分ですと、いうふうにいただきました。あのポイントとかもねつくので、だから2% 増えてもですね、はい、その分はバックされるっていうふうに言ってる人は結構多いし、僕もそう思うんですけど、うんうんうん、結局でも電子マネーってほらやっぱリテラシーが必要じゃないですか。そうですね、使う使わないっていうのはありますよね。 LINE Pay とか PayPay アプリしてね導入しなきゃいけないわけで、はい、で結局そうするとそういうものが使えない社会的弱者とか貧困層が一番割を食うって話になってしまう。だからなんかある意味やっぱりその消費税増税って逆類進化税ってよく言われるけど、はい、そういうポイントもうまく利用できない人こそ損をするって構造はやっぱりあんまり健全じゃないかなと。うん、でそんな金あるなら増税するのやめろよという、そうですね、話だと思うんですが、たくさんのメール、ツイッター今日もいただきました。どうもありがとうございました。ありがとうございます。お送りしまいりました OK 工事アップ、お別れの時間が近づいてまいりました。速報ですが、日本政府は2日、北朝鮮から弾道ミサイルとみられるものが発射されたと発表しました。官邸で、菅官房長官が会見を行っておりました。まあ、先ほどはね、韓国軍の統合参謀本部からの発表ということをお伝えしましたが、日本政府もそれを認めたというところです。さあ、まずはプレゼントご当選の方発表です。はい、健康マヨネーズレストランの味3本セット5人の方にプレゼントです。横浜市神奈川区本木雅史さん、荒川区鶴田博さん、大田区相原康史さん、横浜市戸塚区加藤真由子さん、横浜市瀬谷区金井正則さん、ご当選です。おめでとうございます。おめでとうございます。明日のコメンテーターはジャーナリスト鈴木哲夫さんです。今朝は佐々木俊直さんとお送りしてまいりました。佐々木さん、どうもありがとうございました。ありがとうございました。北のミサイル温山付近から発射というようなことも出てきておりますが、まあ、挑発好きですからね。で挑発して相手がどう出るかを見てまたそれで外交を進めるというのは北朝鮮のやり方なんで、はい、あんまり挑発に乗せられないで、何を考えているのか裏を読んでいくというのがやっぱり大事なんじゃないかな。まあでも短距離を打ってきているっていうのはやっぱりこうアメリカの出方背踏みしつつってところですね。そういうことですよ ね。この実務核協議再開のね、翌日にミサイルを撃つってもう普通の国なら絶対やらないことだけど、はい、北朝鮮これ何考えてやってるのか知りたいところですよね。まあこれを受けて、まあ、アメリカ側の反応というものがまだあまり出てきてませんけれども、このあたりもこうどう出るのかって、ね、トランプがどうツイートするか気になるところですね。今のところトランプさんは民主党のことについてのツイートしかしてないようでありますというわけで、この時間の相手日本放送飯田浩二と佐々木俊直、新業一華でした。この後はあなたとハッピーでお楽しみください。この後は柿原忠
あなたとハッピー。